松井選手は次のボールがチャンスですよね。ワンツーストレート打った、レフト上がった、レフト下がった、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 入った。松井の一発、今シーズン第7号ホームラン。1点差、1点差、差は1点になりました。ゴールデンウィーク、未来の野球少年のために思い出に残る一発を何としても打ちたいと話していました松井。一発で4対3。